こんにちは。日本に行きたいミャンマー女子一票です。本日は介護の勉強をします。介護の本を使わないで、パソコンを使って勉強します。私と一緒に勉強しましょう。始めよう。頭、左、目、唇、顎、首、腕、肘、腰、手首、手のひら、手臂、了解、側蓋、腹蓋、单線、一線、大橫看，姿勢と大が同じ意味ですよ。大と姿勢が同じ意味、大と姿勢が同じ意味。はい、次はライフが悪いです。ライフがとても悪いです。はい、私はこの介護について文法を読みます。この文法を読みて、世の中に一番正しいものを選びます。じゃあ、私今読みます。介護職と鈴木さんが話している。介護職、鈴木さん、右足はどうですか？鈴木さん、もうあまり痛くないよ。そうですか？じゃあ少し歩く練習をしましょう。それをどうぞ。ありがとう。私が声かけしますから
はじめにそれを前に出して好きに右足そして左足ですよ。左それ右だね。いえ。まずはそれを出し、次は右の足、次は左の足です。はい、今はこの中に入ることが選んでください。この順番を私は読みます。1番、それ右足、左足ですよ。2番、右足、それ左足ですよ。3番、左足、右足、それですよ。4番、それ左足、右足ですよ。皆さん、この順番の中に何番が選びましたか？私はこの順番の中に正しいものを今選びます。正しいものは1番です。私は1番を選びました。皆さんも何番を選びましたか？私をコメントに入れてきてくださいね。韓国がとても悪いです。はい、次です。看護職とリーダーが話しています。看護職、鈴木さんの食事看護が終わりました。リーダー、お疲れ様です。鈴木さんは食事を全部食べましたか？看護職、はい、全部食べました。鈴木さんは最近お茶や味噌汁を飲むとむせることがあります。むせるは何でしょうか？むせるは何でしょうか？むせる。覚えた。むせるはそうですか？と同じ意味でしょうか？むせるです。そうと思います。リーダー、そうですか？ご飯に気をつけてください。食べた量は必ず記録してくださいね。看護職、はい、記録します。今、この文法を読みて、章の中に正しいものを選びます。今、質問を読みます。1番、鈴木さんは食事を残しました。2番、鈴木さんは味噌汁を飲むときいつもむせています。3番、鈴木さんは食べた量を記録します。4番、鈴木さんはお茶を飲むと
はい。皆さんがこの順番の中に何番を選びましたか？今この順番の中に正しいものを選びます。正しいものは何でしょうか？順番。私はこの順番の中に順番を選びました。皆さんも何番を選びましたか？私を、正しいかどうか、違いかどうか、コメントに聞いてくださいね。よろしくね。次に行きましょう。はい。看護職と木戸さんが話しています。看護職。佐藤さん、食事は終わりましたね。もう少し飲み物はいかがでしょうか？佐藤さん、はい、いただきます。看護職、冷たいおき茶をお持ちしましょうか？佐藤さん、いえ、温かいお茶が飲みたいです。看護職、わかりました。じゃあ、ここに正しいものを入れます。はい。私は順番を読みます。この順番の中に最も一番ものを正しいものを選びます。1番、冷たいおき茶を持ってきますね。冷たいおき茶を持ってきますね。2番、温かいおき茶を持ってきますね。3番、温かい紅茶を持ってきますね。4番、冷たい紅茶を持ってきますね。はい。この順番の中に最も一番正しいものを選びます。正しいものは何でしょうか？はい。私今じっとして考えて選びます。あとね。3番。私は3番を選びました。皆さんも何番を選びましたか？私と同じですか？教えてくださいね。何番を選びましたか？どうか。はい。今日は私は介護についていろいろな勉強をしました。私、明日も敬語の勉強をします。だから私の動画をぜひ見てくださいね。今日はここに終わりましょう。お疲れ様でした。最後ま